お前はなりたい自分を見出した。だからって家で破天荒はできないさ。母さんに怒鳴られるのがオチだぜ。だからそうした。家にいるおとなしく親の言うことを聞く私に加え、本当になりたい私をもう一人生み出したんだ。家ではおとなしく親の言うことを聞き、表ではやりたいようにやる。正しい生き様だ。胸を張れ。ありがとう。まあそのつまり、なりたい自分ってのはその気になりゃ案外作り出せるもんなんだよな。マリアも同じなんだろうと思った。あの、興奮してまくし立てるマリアもそうだというのか。あれこそがマリアのなりたいマリアなんじゃないかなって、そう思うことがあるよ。親族で一番の年少で可愛がられてはいるが、尊敬されているわけではない。何を知っても覚えても、そんなのは親族の誰かが知ってる。マリアに威張れることは何もない。私たちはマリアが何かを覚えるたびに微笑ましく褒めてたつもりだけど、ひょっとしたらそれが彼女を傷つけていたのかもしれない。マリアは何かの権威になりたかったということか。だからマリアが誰も知らないオカルトに関心を持ち、その知識を深めていったのは容易に想像できる。多分マリアにとっての理想の自分というのは、みんなに尊敬されるオカルトの権威の自分なんだ。普段の生活でオカルトの話ばかりしていたらローザに打たれるからな。お前がそうであるように、普段はもう一人の自分を隠しているというわけだ。私はこんな時のマリアをそうだと思ってる。いや、本当の自分が普段の自分を塗りつぶしてしまったと言うべきかな。私もそういうのをちょっと覚えが。真相の霊場に憧れて病弱な自分になれたらいいなと思って、咳する真似ばっかしてたら悪い癖になって。咳込めば周りが優しくしてくれるからか。いや嫌な話の流れになった時とか、空気悪い時とかに流れを断ち切れるし。なるほど。それもまたお前のなりたいもう一人の自分なんだな。この話は内緒で頼むぜ。話が脱線したか。まあそんな感じで、ローザおばさんが戻ってくるまでマリアは癇癪を起こしちゃって、寄せばいいのに、私も売り言葉に買い言葉で返しちゃって。ベアトリーチェなどいるわけないと。そんなとこいるもんなら会わせてみろよって。マリアが大泣きしだした頃にはさすがに失言が過ぎたかと後悔もしたぜ。それで親族会議自体は私が一方的にマリアに対しギスギスして終わり。マリアはケロリとしてたよ。一人でどこかに行ってまたベアトリーチェと一緒に遊んでたうんぬんと楽しそうに語ってたから、私を含め誰も頭ごなしに否定したりなんかしない。もうそういうものなんだと思って聞き流して無視してるってのが正解さ。親族会議の話はそれで終わりなのか。この話自体はね、私がしたいのはこれが終わって親族がみんな帰ってからの話さ。
やお嬢様、どうなさいましたか？お暗い顔をして。ああ、熊沢さんか。いや別に大したことは。親族のみんなは無事に帰ったかな？時間通りならもう新島の空港に疲れているでしょう。お嬢様もお疲れ様でございました。私は何もしてねえぜ。使用人のみんなも本当にお疲れ様。昨日のマリア様との喧嘩をまだ気にしておられるのですか？ああ、まあね。子供の言うことではありませんか。お嬢様ももう高校生なのですから、深く気にすることもないでしょうに。熊沢さんはマリアのあれ、子供の言うただのザレ事だと思ってる？ベアトリーチェ様のお話でございますか？熊沢さんも、ベアトリーチェ様と来たもんだ。ベアトリーチェなんて、私たちが森へ行かないよう大人がでっち上げた階段だぜ。それをいつの間にかマリアが面白がって、本当にいるかのように振る舞い出しやがった。そんなことを言っては罰が当たりますよ。ベアトリーチェ様はいるのですから。だからさ、そういうのダメなんだよ。生理的にジョージ兄さんの話じゃねえけどさ、サンタなんかいるわけねえとまで騒ぎはしねえぜ。だからってサンタが本当にいるわけじゃねえ。それは間違いですよ、お嬢様。間違い？はい、万物八百万には神様が宿っておられます。同じようにこの島、このお屋敷にはベアトリーチェ様が宿っておられるのです。神様と同じくベアトリーチェ様も敬っていれば何も害はなしません。お嬢様の言うようにいないも同然でしょう。しかし敬いを忘れれば必ずや罰が当たります。これは何もベアトリーチェ様に限ったことではないのですよ。ふん、罰が当たるなんて上等じゃねえか。会えるもんなら会ってみてえぜ。お嬢様、そんな罰当たりではいけませんよ。お嬢様、本日はお疲れ様でございました。シャノンにゴーダさん、さ、ベアトリーチェの話は知ってるよな？え？まあ、存じているといえば存じておりますが、それが何か。ぶっちゃけ聞くぜ、いるの？そんなお化け。いるかいないかと言われれば、それはいないでしょうが、多分。私はきっと、いらっしゃると思います。どうしているって？会ったことあるの？直接会ったことがあるわけじゃありませんけど、その。ゴーダさんだって会ったことあるわけじゃないだろ？もちろんですとも。しかし、まあ、ちょっと待った、今の話をもう一度。え、と言いますと？き
貴賓室の話ですか？そうそう、今の貴賓室の話面白いぜ。貴賓室には午前2時に入ってはいけないですか？午前2時にはベアトリーチェ様が貴賓室にお戻りになるので近づいてはいけないですか？そうそう、それそれ、面白いぜ。どの話もベアトリーチェらしきものを見たの聞いたのって体験談ばっかだけど、その話は違うぜ。午前2時に貴賓室に行けばベアトリーチェ様にお会いできるってわけだ。それはどうでしょう。お嬢様、ベアトリーチェ様を悪く言った使用人にはたたりがあると言われています。ましてや貴賓室はベアトリーチェ様のお部屋。いくらお嬢様でも、それはおよしになられた方が。貴賓室って今は鍵がかかってるんだっけ？鍵は？鍵はキーボックスにあったでしょうか。多分源氏様がご自分の席にしまわれていると思います。マスターキーでも開くんでしょ？貸してよ。そういうわけには。その、参りません。お嬢様、好んで不吉な場所に近づくことはありません。おいおい、人の家を勝手に不吉にするんじゃねえぜ。とにかく私は決めた。マスターキーが貸せないなら貴賓室の鍵はあるでしょ？貸して。お嬢様。ベアトリーチェが本当に貴賓室に現れるかどうか肝試しをしたというわけか。そんなとこだぜ。しかし私は何を意地になってたんだろうな。年端もいかないマリアとの喧嘩を引きずってたに違いない。行くか。悪いが私も意地だぜ。
バカにすんじゃねえぜ。ここまで来て今更引き下がれるかってんだ。